はようございます。2月12日の小江戸川越です。今日はですね、ちょっと変わったオープニングで発行じゃないんですけどね。ああ本当だ、本物がいた、本物がいたんでですね、とりあえずまず前説からやっちゃいたいと思いますので、自己紹介とですね、番宣は、後ほどゆるりとやっていただきたいと思います。というわけでですね、もうね、今のプラで分かったと思いますけれども、今日ゲストをお招きしての、30分となります。ラジオ川越で一番地味な番組、ちょっとディープな観光案内のスタートです。30分間というお時間ではありますが、よろしくお付き合いください。 FM88.7MHz 川越市脇田町のラジオ川越よりお送りしております。そして、先週から、スポンサーがついております。この番組はリスナーの小西様の提供でお送りをいたしております。いつもありがとうございます。そしてこの番組は、ガイドブックなどではあまり紹介されていませんが、よーく見てみると、はたと気づくようなちょっとディープな川越の横顔や身近にありすぎて普段なかなか見えてこない隠れた川越の魅力、また歴史や民話、伝説などを絡めましてゆるくお伝えしていきます。いつもの通りマニアックすぎる内容やニッチすぎる話題もちょくちょく登場いたしますので、あらかじめご了承ください。お相手は小江戸川越のらりくらりでございます。ということで、もう一回やっちゃいましょう。発行プラモー、おはようございます。おはようございます。ということでですね、今日はゲストさんね、最後に今ニッチな話題と言いましたけどもね、何ですか、ラジオ川越一の接着剤番組。そうそう、ね、接着剤が有名になった番組ですね。番組ですね、うん、接着剤とマスキング、マスキングね、でカレーをの大食い番組だんだん何の番組か分かんなくなってきますね。分かんなくなってきますけども、毎週金曜日の23時からラジオ川越で放送しております。はい、はい、発行プラモ深夜族の、メインパーソナリティの、狂犬妄想自動車クラブさん。はい、発行です、ね、そうですよね、はいはい、もうね、狂犬妄想自動車クラブさんっていうのがもう全然定着してないという、もうね、本当に諦めようかと思ってるんですけど、ね、でもね、ちょっと諦めきれないです ね、うん、もうちょっとやってみようかな、ね、このね、この番組はね、ちょうどこの番、私の番組が始まる6時間半ぐらい前に、そうですね、オンエアされる番組でね、うんうん、結構この番組から、深夜帯の番組を聞いて私の番組にたどり着ける人が少ないっていう、そうそう、はい、ツイッターとかしてもドラクラさんすぐいなくなっちゃうじゃないですか僕ら深夜族はね、その後もこう盛り上がっていくんですけど、はい、なんかね、フェードアウトしちゃうおじさんが一人いるんですよね。あ、そうですね、うん、結構眠いですまあお互い深夜帯の番組ね、枠としてはなっておりますのでね、はい、で、なんで今日ね、発行さんにいらしていただいたかね、なんで呼ばれたんですかね。これなんかね、うん、いけないことを企んでるという情報が耳に入りまして。おっと、はい、なんでしょう。ゆるパン？ゆるパン？あ、ガルパン？あ、ガラパン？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 違うではなく、そうそう。ね、ゆるプラというですね、イベントを企画されたということで。そうなんですよ。ね、もうのっけからその告知いっちゃいましょうか。今日告知番組でいいですかこれ、うん。告知でいいと思います。マジですか。はい。ありがたいですね。はい。ゆるプラというですね、はい、発行プラモ深夜族のちょっとスピンオフイベントをやってみようと思ってですね、はい、まあ、僕とあと、まあ、数人の方でですね、はい、ゆるくおしゃべりをしながら、はい、プラモデルをね、はい、ちょっと作ってみようかなと思ってるんですね。50分の1の自然とか、いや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 そうそうそう、あ、それ OK ですよ、何でもね、いいんです、うん、本当に難しいプラモデル作られてもいいですけど、はい、本当にね、ちょっとお菓子のおまけみたいなやつを塗ってみたいな、うんうん、みたいなのとかね、はい、そんなのでも全然構わないですね。ビッグワンガム売ってますかね今ね。ビッグワンガムビッグワンガム売ってたらそれ持ってきちゃっても構わないですよ。あれ塗料乗らないんですよね。あ、サーフェイスをかければ、あ、じゃなかった、密着論かなんか、あー、ね、これまたマニアックな話、これ多分聞いてる方はね、うん、今片っ端から何言ってんのって、今5人ぐらい置いていきますね、置いてっちゃいますけど、でそのイベントっていうのがいつ、ですね、222なんですけど、22、にゃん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 なんですよ、はい、三毛猫トコトコみたいな感じで、あー、某局の、はい、はい、2月の22日に、はい、18時から、あと10日じゃないですか。そうなんですよ、はい、もうね、準備、緩いんで準備もなかなかしてないんですけど、ええ、まあ、当日になればなんとかなるかなぐらいの感じで、どっかの番組みたいだな、はい、
うん、その18時から、まあ、はい、21時ぐらいまでの間で、はい、ちょっと、川越ボードゲームクラブさんというですね、はい、ところをお借りしまして、はい、やろうかなと思ってます。3時間で組めますか、24分の1のタミヤの GTR。 うん、まあ、基本おしゃべりメインかな。あー、なるほどね、うん、はい、手を動かさないで口動かすみたいな。そうそう、口動かしながら、はい、ちょっと塗ってみたりして、うんうん、みんな綺麗に塗れるのかなとか、綺麗に塗るにはどうすればいいのかなみたいなのをね、なるほど、ちょっとお話ししたりしてみたいなと思います、はい、放送時点で絶賛参加者募集中という。もう絶賛募集中ですね。募集中ですね、確か定員が35万人。そう、45万人のところをね、ちょっとコロナで35万人にしたんですけど、川越市民全員参加しても大丈夫という。そうですね、はい、ちょうど35万人ですからね、はい、正確には5名。はい、5名です、ね、はい、ということでね、詳しくはですね、ツイッターで、これはなんだ、川越ロック、うん、発行プラモ深夜族さんの、アカウントがありますんで、こちらをですね、くまなく見ていただければ、おそらくこの放送中にもポンと上がってくると思うんですけどもね。あ、この後多分僕がですね、はい、未来の僕がポンと上げると思いますんで、うん、上がってくると思いますんで、はい、そちらをご覧になって興味があったらまず問い合わせをしていただいてね。そうですね、はい、細かいことはそこに書いてありますし、はい、あと、まあ、感染対策の、ね、はい、話も書いてありますので、はい、まずはそっちをアクセスということでお願いします。なるほどね、はいはい、もしかしたらね、このオンエア前にね、うん、満員になっている可能性もあるんでね。そうですね、35万人になっているかもしれないので、うん、はい、ぜひ、うん、問い合わせをしていただきたいと思います、はい、楽しそうなイベントではありますよね。そうですね、うん、ちょっと、まあ、初めてなんで、はい、どうなっちゃうのかなっていうのはあるんですけれども、はい、まあ、なるべく緩くですね、はい、みんなで楽しくやりたいなと思ってるんで、うんうんうん、ぜひぜひ。あとなんか手ぶらでも大丈夫っていう。あ、よくご存知で、はい、そうなんですよ、まあ、自分のねプラモデルとか持ってきていただいてもいいんですけど、はい、もう何買っていいか分かんないよっていう方もいらっしゃると思うんで、2名様、手ぶらプランっていうのも用意してまして、はい、それは僕がもうセレクトしたプラモデルを。ダンボール型の猫でしたっけ。ダンボール型の猫はね、もうプレゼント済みなんですけどね。なるほど、はい、ガンダムとですね、はい、某車の、プラモデルかなんかを、なるほど、ちょっとチョイスして、はい、で、まあ、それを買っていただいてね、はい、その場で買っていただいて、うんうん、一緒に作ろうかなと思ってますね。そこは転売屋的な感じで。いやちゃんと定価売りですって感じです、はい、ガンダムイコール転売屋さんのイメージがあるんですけどもね。勘弁してください。はい、ね、まあ、そういう感じでね、楽しいイベントがあると思いますので、はい、ぜひですね、この発行プラモ深夜族さんのツイッター、ね、こちらをですね、チェックしていただいて、そうです ね、のらりくらりさんのこうためになるエッセイのを読む、ね、はい、合間に私のプラモの、ね、広告を見ていただければもう、うん、これは、ね、本当作ったことないよって方でもおそらくうん、いいんじゃないかなっていう。そうです。本当ね、申し込んでいただいて、はい、5名の方とは一緒に作るんですけれども、はい、それ以外にちょっと見に来ようかなみたいな方も大丈夫です。その方は別に予約入れなくてもいいんですけれども、はい、来ていただいて、で、はい、まあ、ちょっと身がてらね、川越ボードゲームクラブさん、はい、ドリンク売ってますんで、はい、そちらの方だけ購入していただければ、うん、それ大事ですね、はい、自由に見ていただくこともできますので、はい、フラッと立ち寄ってみてください。はい、ぜひぜひね、よろしくお願いします。はい、ということでね、今日はね、私模型屋さんの話しようかと思って話を持ってきたんですけど、まあ、川越現状では、数えるほどしか模型屋さんないんですが、当時小中学生の頃の、うん、自分の記憶、まあ、いわゆる学区内とその周辺、それも半世紀前ってことですか。半世紀前ぐらいですね。そうですね、はい、うんうん、その頃にあったいわゆる過去の模型屋さん、はいはい、というのをねちょっとね列挙してきました。素晴らしい、はい、でまずね、ただまあ私ね、発行さんの場合は主に、自動車のプラモデル、はいはい、で私の場合はどちらかというと鉄道模型というジャンルで、そうですね、はい、じゃああれプラモデルじゃねえじゃねえかって言われそうなんですけど、ちゃんとねプラスチックの模型ですから直訳するとプラモデルですね。そうですね、はい、あれ僕プラモデルの中に入ってると思いますよ、はい、
あれをね、あの組んでる方も知ってますんで、うん、目の前にいますけれども。そうですね。あのプラモのようにね、ランナーって言って、あのプラモをご覧になった方って絶対いると思うんですけども、周りにこう枠みたいのがあるじゃないですか。はいはいはい、でそこからこう湯口っていうね、こうちょっと出っ張りがあって、その先に部品がくっついてるっていう、そうですね、うん、あの携帯の鉄道模型もあるんですけどもね。あります。はい、売ってるとこも知ってます。はい、それは次週お期待ください。はい、はい、それでですね、これがね、その鉄道模型を中心に記憶にあるんですけども、今はね、商業ビルっていうか、ちょっと低めの商業ビルになりました、連雀町にありましたね、福岡無線っていうのがあったんですよ。末期はハードオフという形になってまして、はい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 、はい、ハードオフですね。はい、はい、でその福岡無線、どちらかというと白物よりもオーディオが強かったところで、うんうんうん、有名メーカーの、オーディオ類アンプとか、うんうん、そういうのが結構ありましてね、例えばテクニックスであるとか、ブランドでいうとね、あとカーナビで有名な P 社さん、あ、川越にもありますね、はい、ありますね、はい、とか、あとね、アイワ、山水、お、懐かしいですね、うん、というような、うん、ちょっとね、普段では手が出ないようなオーディオ類の他に、やっぱりカセットテープとかね、はいはいはい、ノーマルクローム、フェリクローム、メタル、懐かしい、はい、懐かしいですね、はい、でこういうのがあって、これがね、さっくり40年ぐらい前に、うん、隣にちっちゃい建物を建てまして、はい、でそこの上で模型を始めたんですよ。同じ方がやられてる、同じ経営者の方で、当時はね、あの N ゲージがブームだったんですね。あ、はいはいはい、うん、まあ、もうちょっと分かりやすい言い方をしますと、ブルートレインブームっていう、あ、ありましたね、はい、僕もあの乗ったことありますね、はいはい、いいですね、それ、あの寝台特急ってやつですよね。そうです、そうです、うん、はい、でそのブルートレインを取るっていうね、まあ、今の撮り鉄さんみたいな、よりも年齢層がちょっと低い、うんうんうん、少年たちが駅に群がってはブルートレインを取っていた、そうですね、なんか発車するところとかね、はい、駅のホームの端っこでね、はい、撮ってましたね。そうなんです、うん、でそのブームにうまく乗って、うん、ラジコンのお店と鉄道模型のショップを始めて、なるほど、実はそこでバイトしてたりしましたけども。え、野良倉さんがですか、はい、さすがですね、はい、見逃しませんね。そうなんです。あとね、今はね、うん、天下一品さんっていうラーメン屋さんになって、はいはいはい、玉屋さん、はい、ここもおもちゃ屋さんで、ちょっと鉄道模型が置いてありましたね。へえ、はい、あと個人商店さんでは、これ文具屋さんなんですけど、うん、久保町に川田文具店というお店がありまして、ここね、文具よりもむしろプラモ屋さんでした。はあ、結構多かったんですね。はい、はい、であと今でももちろんご生業なんですけども、今松江町に引っ越されたかな、オビツさん、あ、オビツさん、はいはい、旧店舗は今うどんの紬さんになってますけども、はいはいはい、そこら辺の荷物が全部松江町の、はい、川越街道の方に移動しまして、ちょっと通りから入ったところですね、はい、ね、で今でもご生業なんですが、はいはい、実はこのオビツさん、本川越駅前にお店があったんですね。あ、そうなんですか、はい、今本川越駅前に、ちっちゃくても元気ですっていうね、F マートっていうコンビニがありますけど、はいはいはい、あそこ丸ごとオビツさんだった。あ、はい、そうなんですか、はい、今僕はオビツさんとこね、はい、2、3回この間通いました、はい、オビツさんをなんかゲストに呼べないかなって今チャレンジをね、はい、してるんですけど、ね、意外と無口ですよ、ね、無口でもね、はい、プラモの知識はね、ものすごいですよね。ですよね、うん、確かね、大学を卒業されて模型屋さんを引き継いだ。そうなんですか、はい、あの模型 の,、ま、あのラジオご覧お聞きの方は分からないと思うんですけど、はい、お店入るとですね、はい、なんかもう山積みというか山崩し的なプラモがね。だってあれは川越のプラモ界でいうスミソニアン博物館の倉庫ですよ。そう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 、はい、でそこの中から僕が好みそうなプラモを探してくるんですよ、はい、宝探しのように一回山の中に消えてですね、うんうん、でまた出てきてこれどうみたいな、うんうん、もうねさすがですね、ね、できればやりたいのは、うん、後で片付けるからちょっと中見せて自分にって自信ないですよ僕はその山の中下の方にちょっと興味あるプラもあったんですけど、はい、引き出せなかったですね。全部崩壊するんじゃないかなと思って、はい、おそらくね、今販売されてないようなキットがね、うんうん、ぐっそりあるはずだ、あるはずですね、はい、あれは ね, ねで、そこのオビスの第三売り場、
さんっていうのは、はいはい、実は鉄道模型もやってたんですね。あ、そうなんですか、うん、だから今の小渕さんに行って、うんうんうん、第三の時の商品ってまだありますかって、うん、あるよって言われてでその3、40年前当時3000円ぐらいで売ってた模型を僕買ったんですけど、うんちゃんと3300円で、はい、転売しないっす ね、 ね、素晴らしい。消費税を込みで入れてちゃんと買いました。あとですね、個人商店ですと今だと開きましたけど本川越駅西口から川越市駅に向かう途中で、イーグルバスタンの前の通りを渡りますよね、はい、渡ったところすぐ左側に高橋模型さんっていうのがあってそれまだあります。いやもうお店としては過去になってますね。もう表にパッと見普通の民家風で、お店だったなって痕跡あるんですけども、はいはい、ここはねプラモデルメインでやってました。あと川越のね中央小学校かな、はい、うん、中央小学校のすぐ近くにあったのがこれはね鉄道模型ほぼ専門で、三省堂模型。川越って鉄道模型多いですね。当時は多かったです。あ、やっぱりブームだったってこともあるんですかね、はい、ただねその三省堂さんに関しては、うん、どちらかというと円数好み、はいわゆる N ゲージって今皆さんが主にやってらっしゃる鉄道模型150分の1なんですけど、うんうん、これがあるじゃないですか、これよりも一回り大きい、80分の1の HO ゲージ。あ、HO ゲージね、はい、はい、ありますね。で、まあ、当時3、40年前っていうのは N ゲージはそこまでまだ大ブレイクしてないんですよ。で、当時の N ゲージとしてはまだ、うん、どちらかというとほら古箱さんも分かると思うんですが古いキットを見ると、うん、ツッコミどころ満載でここ加工したいってあるじゃないですか、まあ、あるある、うん、それと同じような作りだったんです。だからいい意味で緩い。そうかそうか、はい、じゃあ買って、はい、ちょっと見ながら改造欲が湧いてくるわけですね。そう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 、うん、で今の N ゲージの完成品って、うん、もう窓ガラス外したらおしまいです。はめ込められないそうかというくらいもうピシッとはまってるんですね、まあ、技術の、ね、発展、うん、そうですね、うん、そういうことにはなってるんですが、はいはい、ただその HO ゲージっていうのはそのいじるとかいじらないの前で自分で一から作れる。お、あ、下手すとゼロから作れるんですよ。じゃあもう完全プラモデルじゃないですか、うん、ゼロから。はい、要はね、0.3 ミリと 0.5 ミリの工作用紙と、うん、3×3 の、うん、角棒、うん、木工ボンド、うん、これあれば電車作れますよ。それ DIY って言うんですよねでも完全にフルスクラッチ車体に関しては。でこれを、パテで固めたり、うん、サーフェイサーでツルツルにして金属と同じような表現にして、なんかペーパー車体でもよくやったのが水研ぎ。それはもう完全にうちの世界です ね、僕の世界です ね、水研ぎで、うん、600番、1000番、1200番あ同じですね、やってって、はいはい、ツルツルになったところに塗装して、うん、自分だけの車両を作る、うん、はい、ほでその車両につけるための車輪とか床下の機械ってぶれ下がってるんじゃないですか、はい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 、ああいうのがバラで売ってたんです。あ、そういうことですか、はい、じゃあなんだろう、今で言うとこのはい、ミニ四駆的発想ですね。ミニ四駆ってなんかタイヤとか、うんうん、ブレーキとかを別パーツで売ってるじゃないですか、はい、うんうんうん、だからボディを自分で作るイメージですね。ボディフルスクラッチのタイヤとか買ってくるようなイメージ、うんうん、そんなイメージか、あるいは、うん、まあ、市販のキットとかを改造するんでも、うん、この名前言ってピンとくる人は相当プラモ好きですけど、ことぶき屋さんのパーツ、はい現在もございます、はい、現在ありましたね、はい、もう結構使えるんですよね。そうですね、うん、あ、そんな、はい、もう今5人ぐらい置いてって今15人ぐらい置いてかれてるんじゃないですか ね、はい、20人ぐらい、ね、再び眠ってる恐れがあります。そうですかね、はい、諏訪しおりさん起きてますか、ね、起きてますかって。おはしおです。おはしおです、ね、なんだこの今日は面白い放送だで、あとね百貨店にもあったんです。もう川越百貨店といえばもうみんなの丸広。丸広ですね。丸広でやっぱり鉄道模型、これは完成品中心で、入門セットの HO ゲージの バージョンが売ってた。はい、なんかあれですね、ちょっと想像がつかないですね。今となっては、うんうん、想像つきません、うん、まあ、あってプラレールぐらいじゃないですか。そうですよね。あとは建物を建て替える前の伊藤洋華堂さん、うん、ほうほう、うん、3階の階段近くに、うん、玩具がありまして、はい、そこではまだ登場して間もない今の、なんだろう、宝富
はいはいはい、宝トミーさんの前身のトミーの、鉄道模型で、これもしかも香港のケーダーっていう会社に依頼して作った日本型の貨車、これがね確か1台300円から350円で売ってます。値段的にはスーパーな値段なんですね、はい、でもこれが標準価格で、今貨車って600円ぐらいですから。あ、そうなんですね、はい、まあ、確かにそれなりにいい仕上がりになってますけどね。なんか量販店とかそんなスーパーさんでも売ってるってちょっと驚きですね。今ないですもんね、はい、今ないですね、普通になんか当たり前のように鉄道のコーナーがあって、うん、で当たり前のようにそれに詳しい店員さんがいらしたっていう。なるほど、はい、その人たちは皆さんどこに行ってしまったんだろう。もうみんなどうなんでしょうね。どうなんでしょうね。もう皆さん多分もう悠々自適に鉄道模型やられてる、ね、ひょっとしたらだから川越とかこの近辺に、はい、悠々自適に鉄道模型やられてる方々いらっしゃるんですか。結構いらっしゃると思いますよ、ねえ、うん、いらしていると僕は信じたいです。そうですよ ね、 ね、いやなんかいい話です ね、 ね、だからもしかしてその方々がお持ちになっている模型っていうのは、うんうんうん、今の目線から見るととんでもないヴィンテージものなんですよ。50年とか60年そうですよね。でましてや動いたとかっていうのがあったら、うんうんうん、これはね好きな人だったらいくら出しても欲しいかな。ちょっとジオラマになってたりするかもしれない。可能性ありますね。ね、だからねこういう模型のロマンっていうのがね、うんうんうん、これ毎週ね放送されてるのがね発行プラモ深夜。そうですね。まあその、まあ、電車を車とかねそういうのに置き換えてますけれども、はい、この僕が作ってる車も、はい、大体はですね、現代の車というよりは、はい、1969年とか、うんうんうん、70年代前半の車が多いので、はいはい、で中にはね、はい、その頃の当時のキットを使って作ってたりもするんですよね、うんうん、だからまあ同じような年を重ねて、うんうん、僕が年を重ねてそのプラモデルを見たら、はい、ちょっと驚かれる方もいっぱいいるのかもしれないですね。このね発行さんのプラモの工夫は来週、はいはい、ちょっとねじっくりと尋問しようかなと。じっくり尋問されてみようかなと、ね、思っております。はい、わかりました、うん、でもこういったね百貨店やスーパーなんかでね、うん、鉄道模型とかプラモって普通に売ってた時代ですからね。なんかちょっと夢のような時代ですね、うん、ただ僕も小学校の時に、はいはい、僕の時代はですね、ガンプラ、ガンダムのプラモデルが、ね、はい、はい、ちょっと話題になった時期 で、でその時に買ったのもちょっと、はい、場所は違うんですけれども、はい、ね市場の中のおもちゃ屋さんみたいな卸みたいなところがあって、はいはい、で本当にね、隣が、はい、コロッケ屋さんで、はい、で反対の隣が八百屋さんでみたいなところの真ん中に、はい、面白いなそれ、うん、はい、ね、おもちゃ屋さんがあって、はい、そこに並んでたんですよ。あーはーはー。だから並びながらね僕コロッケ食ってました。なんかそういうのいいです ね、 ね、なんか多分ねすごいねチープな金型の模型とか売ってそうで。そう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 、うん、戦艦ヤマトなのに、うん、なぜかね砲塔がね4つあるとかね1個多いぞみたいなおじさんがね船出てくると全部ヤマトって言うんですよね。ああなるほどね、うん、それね多分ね皆さんが電車を見るときに片式で話さないで全部電車で一緒くたにしてると一緒で、はい、そうそう、僕ヤマト入ったよって言われて見ると全部、はい、全部同じ船なんですよね。違うんだけど、うん、違うんだよなと思いながら、うんうんうん、まあそんな時代ですよね。ですよね、うん、ほらマスコミなんかが自衛隊の、うん、海上自衛隊の船のことをみんな戦艦って言ってるようなもんで、うん、そうですね、まあ、確かに戦船ですから戦艦には間違いないんですけ ど、 いいですけど、ね、ちょっと知ってる人から見るとカテゴリーに、ね、疑問を持ってしまうという。電車も電車か汽車か区別もつけずに電車って言ってる時ありますよね、うん、そうなんです、SL の電車って言ってる人もいました、いや電車じゃないだろそもそもみたいな。SL って電気で走ってねえだろって、ね、そう、これね多分リスナーの皆さんねはっきり言っときます。 SL はスティームロコモティブ蒸気機関車ですからね。ここはもう声をね宙にして言いたいですね、はい、宙ですか、ね、宙ですね。でもこの川越のね模型店、うん、今でもまあわずかに扱っているところっていうのも鉄道模型はもう本当に数えるだけ、はい、なりましたんで、これはねちょっと来週お話をしたいなと思いますけども。そうですね、そんなプラモデルなんかを作りながらみんなでのんびりとカレーを食べるんでしたっけ。そうです、みんなでのんびりとのっさんカレーを食べる、ね、違う違う、ね、プラモデルを作りながら、はい、
ボードゲームさんのね、ドリンク飲みながら、はい、ゆるくやっていきたいなと思ってますね。塗装ブースと工具ある程度のものはご用意いただくっていう。そうですね、あの塗装ブースはちょっと、はい、あの今考えてるのは、はい、あのちょっと外になっちゃうと思うんですけど ね、 ね、あの小さいブースを作ります、はいはい。でエアブラシなんかは使えないので、はい、あの缶スプレーを、ね、はい、お持ちいただければそこで触れるようにしておきますので、はいはい、川越市内の模型屋さん缶スプレー用意しておいてください。皆さん缶スプレー用意してください。くださいね。私100均の持っていこうかな。OK です。いやあれね、100均の缶スプレーもバカにできなくて、うんうん、色合い的にダイソーさんのグレーと艶消し黒、うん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 、これね100均にしてはっていうとすごい失礼なんですけど、粒子が比較的細かいんですよ。僕使ったことありますよあれね、うんうん、で黒とかグレーって当たり障りのない色だから、うんうん、あのどこに使っても違和感がないんですよ。あのねオフホワイトも意外と使えますよ。本当？うん、白いいですね。今度買ってみよう、うん、ちょっとあのクリームっぽくなってるから、うんうん、あのなんだろう、レーシングカーの白にね使えるんですよ、ね、はい、あということは昔の登場線の色に使える。おごせ線なんかで、はい、うん、あの白地にブルーのライン、ね、ああなるほどなるほど、 あ、ね、あっちか、はい、使えるかも、はい、専門用語で8線形って言います。はい、恐れ入ります、ね、まあ、そういった形でね、うん、そういった工夫とかうんちくなんかも聞けるような楽しいイベントらしいんで、はい、ぜひですね、多分ねもう1回ぐらいツイッターで上がってくると思います。申し込み方法とか問い合わせ先が、はい、未来の僕が今またカチャカチャやってると思います、はいはい、うん、これで気象事故は絶対に許されないというね状況になって。皆さん起きてますか、ね、起きてますね。もうでもね、そうこう言ってるうちにもうね立春も過ぎて太陽がかなり高く上がってる時間になってしまいましたよ。そうです ね、 ね、うんうん、私これから寝ようかな今日。、ね、こういったイベントなんかもありますし、あとねそのプラモの話題を中心に、あとクレイジーケンバンドの話題を絡めて、うん、お送りしている発行プラモ深夜族さんね、はい、このあと、およそ6日後ぐらいに。そうですね、はい、あそういう計算でいくと、まあ、6日後ぐらいにですよね、はい、お楽しみにしてください。あると思いますので、はい、ぜひですねこちらも聞いていただきたいなと思います。よろしくお願いします、はい。まあ、そんなこんなでねお送りしてまいりました30分間、本当にあっという間でございます。こんな雑談でいいんですかね。いや多分ね顔の話絡めてますので。川越雑談っていうのもねちょっとシリーズ化しようかなと、うん、あそうですか、はい、これ僕とあの野良倉さん的にはかなり満足な内容なんですけど全然問題ないですね、だから多分今日の番組内容はどちらかというと発行プロモーション所属寄りになってます。そうですね、いつも私が一方的に資料を見ながらねまくしたってるような感じなんで。いや楽しかったです ね、こういう番組もいいかなと思います。はい、はい、ね、図書館なんかで古い住宅地図っていうのをコピーできる時代になっておりますので、うんうん、古い住宅地図で、この辺に模型屋さんあったなっていうのを見たり、うん、コピーしながらそれを1枚持ってね、うん、そのあたりを散策してみると街がいかに変わってるかっていうのが分かるんです。なるほど ね、はい、ね、でそれ凝りすぎると、はい、それをこう立体にしたくなってくるんじゃないですか。あそうですね、ね、うん、どっかの方みたいに、ね、あるかもしれませんね。はい、はい、まあ、そういうことでお送りしましたけどね、こういったね、古い住宅地図を見ながらね古い模型屋さんの後を訪ねてみるのもいいかと思います。はい、はい、そしてこの番組はですね小西様のご提供でお送りしてあります。お送りしました。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、まだまだ寒い日が続きますし、まだまだ、空気が乾いていたりします。お肌のケア、喉のケア。で、大事なのはね、火の元。十分注意してね、川越の散策を楽しまれて、見てはいかがでしょう。うん、来週はおそらくね、八甲さんの方から、こんな模型店おすすめだよ。川越市内でっていうね、すごい縛りでですね、お送りできると思います。プレッシャーね、超プレッシャーかけますのでね。はい、まあ、そんなこんなでお送りしてまいりました。ちょっとディープな川越観光案内。それでは本日も小江戸川越でお楽しみください。